船橋慶明高校最高すぎ。人気な理由、トップ5紹介します。第5位、男女ともに人気な制服。コンブレ×チェックは正義。第4位、行事の熱量がガチ。慶明祭はクラスの本気度が違う。青春の学生生活。第3位、意外と部活に本気。部活も結構ちゃんとやる。中でも弓道部が強い。第2位、立地が良すぎる。船橋。ララと社交圏内で放課後勝ち組。第1位、校舎からの景色が最高。特に夕方に校舎から見る景色は最高。青春したいならここ。T 社の人どのくらいいる？コメントで教えて。